天使の歌声と言われ世界中で愛されているウィーン少年合唱団の日本公演が来月から始まるのを前に、今日オーストリア大使館で記者会見が行われました。ウィーン少年合唱団は1498年の創立で、10歳から14歳まで100人のメンバーで構成されています。今回はそのうち日本人団員2人を含む24人が来日しました。公演ではルネサンス期のヨーロッパの伝統楽曲のほか、日本でおなじみの童謡、またアンジェラ・アキさんの手紙背景15の君へなどが披露されることになっています。ウィーン少年合唱団の東京公演は来月2日のサントリーホールを皮切りに7回行われる予定です。